ちょっと相当辛そうだよ。りっちゃん向こう行きなよ。うん。まだ見たい。どうした？どれ？どれ？回復？あれ。それ玉ねぎ。あれ。何？落ち着いたみたい。歯は大丈夫なの？ブレ歯は。なんか目がおかしいのかな。ちょっと見てよ。目かゆがってんだけど。どれ？目見てみ。見て。大丈夫？ちょっと落ち着いたみたい。玉ねぎかもしれない。私もすごい見えてる。変な玉ねぎ